全部私の中に。はあ、お腹すいた。このタイミングで腹減ったって。教えて。ちょっと気が抜けただけだし。リコ。とりあえずご飯にしますか。Pas paduannya.マフルンもいらっしゃい。ごめん、お腹空いちゃって。お腹空いた。じゃあおやつにしよっか。お腹空いた。じゃあおやつにしよっか。賛成。いただきます。お腹減った。もう少し我慢しよう。なんだ、お前も腹ペコ。私たちは自分のことだけでなく、かぼちゃ鳥の気持ちも考えてあげるべきだったんです。こちらこそ、まゆみ。そんな。お腹すいた。ってさっき散々食べたじゃないの。リコだって。もう私は小食なんだからすぐお腹すくのは当然なの。わかんない。お腹すいた。はいはい、待っててね。お腹すいた。じゃあこれをなさい。お腹が空いて力がいえ、これはお腹空いてるんでしょ。うちすぐそこだから。リコもいないし、甘い匂いもしないむ。最後の一枚。